フェンチ系統ってね、はいはい、面白い層があって、はい、うん、あの人やっぱ頭いいんだよ、はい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 、俺最初すっげえいるもんだと思ってた、やっぱり人だなと思って、今でもいるもんだと思ってそうなんだけど、はいはい、意外とまともで、だから NHK と割と投票してる人たちは割とそういう割と頭のいいインテリの人も多いの。でも本当に議席取りましたもんね、あの、まあ、ガーシーでね、僕びっくりしたっすよ、うん、だってガーシーで議席取れんだから、だから100万人オーバーの YouTuber みんな取れんじゃねえかと。逆に僕出るなら NHK 党が一番美味しいですか。いや全然、だから NHK 党がなんで美味しいかっていうと、はい、お金とかの契約がちゃんとできんの、はい、はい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 、わかる、言ってましたガーシーさんがめっちゃお金入ってくるって。そう、まあ、それですよね。そうだから、あそこは別にお金が欲しいわけじゃないから、はい、あのね、政党助成金っていうのが入ってくる、はいはい、1票あたり6年間、まあ、参議院議員って任期6年だから6年分で1票あたり250円、すごい、そうだから100万票取ったら2億5000万円で、それを全額キャッシュバックするような契約も結べる、それを全部キャッシュバックしてくれると思う、とかっていう契約も結べる、だから要は自分、あの、知名度があって議席がたくさん取れそうな人はそういう契約が結べる。普通の政党はそういうのをもう党首とかが独り占めしたりしてる、まあまあしたいですよね。例えば令和新選組の山本太郎さんとかはもう、いや令和新選組の山本太郎さんすっごいお金自由に使えると思うよ。何議席取りましたか。もう今多分 5,6 議席持ってるんじゃないかな。いや結構すごいよ。票数エグかったですよね。票数エグかったですよ。あの政党助成金って非課税なんだ、だ税金がかかんない、全真水で入ってくるわけ、はいはいはい、だから2億5000万だったら2億5000万ドーンと入ってくるわけ、はいはいはい、でそれ使うじゃん。もう唯一のルールは、はい、でこれ何に使ってもいいんですよ。キャバクラです。キャバクラに使って、はい、なんか分かんないけど銀座の、はいはい、何クラブ何々、はいはいはい、で領収書取って、はい、ドンペリをなんか10本とか入れたとして分かんない、はい、500万か300万ぐらい請求来たとしても、はいはいはい、ちゃんと書けば夜の街の調査です。なるほどなるほど。いや降りないことないですね、政治家なんでこう夜の街の実態を調査してます。もう別におかしくない、はいはい、何でも取るんですか。じゃあもうビトンとかで買ってもうなんか、いやもうだからそうそう 高級ブランドの調査をして全部調査、インバウンドに来る中国人がどんなバッグを買ってるのか自分も買ってみました。書けばいいの、書けばいい、はいはい、書いたらもちろん全部公開されるから、はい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 、そのジャーナリストの人が、はい、あなんか DJ 社長はあの頭皮でルイ・ヴィトンのバッグを買ってるねっつって、はい、でも俺は買ってますって言えば別に何の問題もないじゃん、はい、もう買ってる、買いますから、はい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 、これ嘘つくと問題があるけど、いや嘘つくと違法なんだけど、はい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 、嘘つかなければ別に合法だから。え逆にホリエモンさん出ないですか NHK って。いやまあ俺はちょっと、はい、いろいろちょっとすねに傷があるのでちょっとそういうのに関しては慎重なんだけど、なるほどなるほど、